というだけのその工具。バイバイ。ちょっと氷入れたいな。絶対ぬるいから。ベロ、はい。これはどの向きが正しいんだろう。絶対違う、そのまんま。こうか。お。いいね。トンネル。パパは？
下手したらこれ家でも使う。どうしよう、全然シーリングできてなかった。あんな頑張ったの。楽しみね、これやってみるか。ちょっとすぐまず肉から焼こうか。肉の油でズッキーニ焼いた方が美味しいよね。これをさ使いたかった。でもフライパン持ってきてない。フライパンじゃない、まな板。この上で切るしかない。がないから全部切るか。ズッキーニうまいよな。ナスとなんか間だよね。ズッキーニ犬食えるよね。食えた。もうちょいサラサラしてきてくれた。ね。チューってなるぐらいがいい。ヘリコプター。入れる。あら。お、いいじゃん。見てやった。うわ。見て。完璧。完璧。いただきます。うまい。うまい。うますぎるだろ。